作戦失敗だ。分かってたよ、秘密兵器なんか存在しないって。失敗したのか。どうして。おい、アルミン。エレン、どうして私がわからないの。狙う。いや、作戦は失敗だ。撤退するぞ。待て。撤退はまだだ。回収するまでエレンを巨人から守るぞ。かっさばいてやる。彼は貴重な存在だ。置いてはいけない。作戦を変えて彼を守るんだ。一足。はっ。こいつのために今回数百人は死んでる。まだ続けるなんて正気なの。なら教えてくれ。人間性を保ったまま人を死なせず、どうやって巨人に勝つ。そんな方法全部私が知るわけない。なら俺たちは了解だ。人間兵器とやらに命を投げ打ってけなげに尽くすしかない。よし、なんとかしのいだな。しかしそろそろ限界が近いな。罠を起動してくる。高速用の装置だけど足止めには使えるはずだ。俺はもっと前線に出て巨人を食い止める。いや、あのガキは頼んだぞ。ピクシス司令からの伝令かもしれない。確認してきてくれ。ここは俺に任せろ。生きられるのは勝者だけ。狙う。
いてやる。ミカサ、いいところに。仲間とはぐれた。一人じゃ手に負えねえ。手を貸してくれ。失敗だったんだろう。ならさっさと撤退しようぜ。待って、一緒に仲間を集めてほしい。エレンを守るために人手がいる。エレンも分かったよ。かっさばいてやる。している。行かないと。わかったぜ。マルコ、失敗の縁談が出たのにまだ巨人の誘導任務を続けてんのか。一人では危ない。一緒に行動した方がいい。撤退命令が出たわけじゃないだろう。僕は任務を続けるよ。かっさばいてやる。僕なら大丈夫。ミカサたちも気をつけて。生きられる負傷者だけかっさばいてやる。コーニーのやつ、巨人と戦ってるぞ。お前らか、手伝ってくれ。コニー、無事でよかったぜ。怪我はないなら一緒に戦って。ああ、けどなんでこんなところにいるんだ。作戦はどうなった。巨人が侵入しすぎた。エレンを守るため仲間を集めている。なら俺も手伝うぜ。もう一押し。この縁談、ヤバいってことだよな。人間の恐ろしさ、思い知れ。狙う。すまない。これから巨人拘束用の罠を起動する。この罠が命中すれば巨人の動きを止められる。その間にうなじを狙ってくれ。
エレンが暴走して岩を運ぶ前に倒れた。仕方ないのでエレンを守っている。僕に考えがある。一緒にエレンのところへ行こう。捕らえた。狙う。まだ。まずい。こんな時に。アルミ、私のそばを離れないで。潰す。潰す。なければ勝てない。邪魔しないでかっさばいてやる。邪魔しないでかっさばいてやる。かっさばいてやる。へましちまった。もう一押し。狙う。もう一押し。エレンは私が話しかけても反応がなかった。もう誰がやっても意味がない。やるだけやってみるよ。とにかくごめんなさい。エレンのところへ急がないと。ごめんなさい。蹴散らしてやる。僕がエレンをここから出す。後頭部からうなじにかけて縦1メートル横10センチ。大丈夫。真ん中さえ良ければ死にはしない。ただほんのちょっと痛いだけだ。アルミ
僕たちはいつか外の世界を探検するんだろう。エレン、答えてくれ。壁から一歩出ればそこは地獄の世界なのに、どうしてエレンは外の世界に行きたいと思ったの？どうしてだって、そんなの決まってんだろ。俺がこの世に生まれたからだ。我々の命と引き換えにしてでもエレンを扉まで守れ。無理やり接近してでも巨人どもを俺たちに引きつけろ。あっちは苦戦してるのかよ。本当だな。巨人が入ってきたぞ。聖覇を他の巨人で手一杯だ。僕らでやるしかない。ごめんなさい、あれ。なければ勝てない。
から自由だ。それを拒む者がどれだけ強くても関係ない。戦え。どれだけ世界が恐ろしくても関係ない。どれだけ世界が残酷でも関係ない。巨人に勝ったよ。超大型巨人によってトロスト区の壁が破壊される数時間前、精鋭からなる調査兵団は壁外調査に出発しようとしていた。来たぞ、調査兵団の主力部隊だ。エルヴィン団長、巨人の門を蹴散らしてください。見ろ、リヴァイ兵士長だ。一人で一個旅団並みの戦力があるってよ。ち、うるせえな。みんなの羨望の眼差しも、あなたの潔癖すぎる性格を知れば幻滅するだろうね。調査兵団による壁外調査の主な目的は、5年前に陥落したウォールマリア奪還のための布石を打つことにある。廃墟と化した町や村に兵站拠点を設置し、壁を破壊されたシガンシナ区に大部隊を送るための進軍ルートを確保すること。この重要な任務を託される調査兵団は
人類の英知の結晶である。やれやれ。